はい、皆さんこんにちは。腕時計のある人生 RI です。いつもご視聴いただきありがとうございます。今日もですね、前回の続き、2021年上半期新作腕時計ベスト15の後編をお届けしようというふうに思います。今日の内容は、まずはじめに企画のルール説明、そして欲しいと思った新作腕時計ベスト15のうち第5位から第1位までいよいよ発表していこうと思います。そして最後にまとめですね。企画のルールなんですけども、2021年新作時計の中からですね、欲しいと思ったものをランキング形式で発表するという内容です。そして昨年はですね、同じ企画をやったんですけども、100万円以下、そして通常モデルのみという縛りがあったんですけども、今回はそういったものをなしにして、フリーで、もう単純にですね、何百万円だろうが限定モデルであろうが、欲しいと思ったものはランキングに入れるというルールになっています。腕時計のある人生とは、普段から腕時計のことをとにかく分かりやすく話そうというチャンネルです。そして時計プラスアルファの知識も得られるようなチャンネルにしていますので、時計好きの方はもちろん、時計の良さってどこなんだろうとまだ分からない方もですね、チャンネル登録していただけたら、そのあたり分かるかなというふうに思いますので、ぜひチャンネル登録のほどよろしくお願いします。それでは行ってみましょう。はい、それではですね、2021年上半期新作腕時計ベスト15の第5位から第1位の発表です。第5位、シチズンプロマスターメカニカルダイバー 200m。 はい、スペックはこのようになっています。で、驚いたところはですね、もうメカニカル、シチズンについにメカニカルが帰ってきたということでですね、もうウェルカムバックっていう感じでですね、ちょっとこれ僕見た時にもう思わず拍手をね、してしまったぐらい嬉しかったんですよね。というのもですね、以前私のブログの方で、2040年の時計業界の予想と、それからメインブランドのですね、まあ、将来予想っていうところの記事をですね、去年の7月に書かせていただいたんですけども、その中で僕、シチズンに対してですね、かなり厳しいことを書いてたんですよね。で、その突破口何があるかっていうとですね、その中でこのようにですね、まあ、メカニカルのものを作るしかないと書いたんですよね。なので、まあ、シチズンメカニカル作んないとちょっと厳しいんじゃないのって思ってたのが、本当にですね、今年になって作られてきたということでですね、本当に嬉しかったですね。で、いいところですね、もうシチズンのメカっていうところですよ。やっぱり試してみたいですね。それから独自のデザインですよね。まあ、ダイバーズウォッチなんですけども、まあ、どことも似つかないこの半円のインデックスとかですね、このベゼルに、ビスが打たれていたりとかですね、独自のデザインですよね。これっていうのはすごくいいなというふうに思いました。それからですね、胎児性も強化されてるんですよね。ダイバーズウォッチっていうと、第1種胎児時計というレベルが必要です。これっていうのは4800Ah ですけども、これは第2種ということで、その4倍、16000Ah のですね、胎児性を誇ってるんですね。なので、時期にですね、まあ大体1センチぐらい近づけても大丈夫ですよっていうようにですね、普通の求められている胎児性のですね、4倍の強さを持っているということで、これは非常に嬉しいポイントですよね。で、気になるところとしては、大きさと防水性です。ご覧の通りですね、46mm、そして厚さが 15.3mm と、かなり分厚くて大きいサイズなんですよね。にもかかわらず 200m 防水で収まってしまっているっていうのは、ちょっと寂しいかなというふうに思いました。まあ、他のですね、時計ブランドを見ても、この13万円ぐらい出してくるとですね、 300m 防水とか出してきている時計ブランドもあるので、これぐらいの価格、そして大きさであれば、まあ、できればですね、300m 防水ぐらい欲しかったなっていうのが正直なところです。まあですね、メカニカル復活したばかりですので、今後の活躍伸びに期待というふうに思っております。続いて第4位、ロレックスデイトナメテオライト、スペックはこのようになっています。
で、驚いたところはですね、もうメテアライトですよね。なんといっても先日ですね、ロレックスの新作発表のリアクション動画でもですね、語らせていただいたんですけども、もうなんといってもかっこよすぎる。僕的にはですね、デイトナ史上最も刺さった、めちゃくちゃかっこいいなというふうに思いました。私はですね、マイルールで一ブランド一本までというルールがあるんですけども、でロレックスはねサブマリーナ持ってるんで、正直もロレックスって買っちゃいけないんですよ、自分の鉄の掟で。なのでこの第4位という位置なんですけども、もしロレックスが僕何も持ってなかったら、正直言ってこれはもう1位2位に入るレベルでめちゃくちゃ欲しいなというふうに思いました。マラソンのですねスタートラインに思わず立ってしまいそうな、そういったモデルですね。で、いいところはですね、サイズですね。クロノグラフなんですけども、40ミリ、そして厚さが11ミリ収まってるっていうのは、これすごいなぁというふうに思います。そして、堅牢、そしてスペックも両立させているっていうのが、もうこれまたロレックスのすごいところですよね。日差はプラスマイナス2秒ということで、業界トップクラスのスペックを誇っているわけです。そして100メーター防水、パワーリザーブは70時間、そしてオーバーホール周期は10年周期で、保証は5年間ということでですね、もうめちゃくちゃ手厚いんですよね。すごいなというふうに思います。それからルックスはもうめちゃくちゃかっこいいですよね。まあ、こんなところがいいかなというふうに思います。気になるところとしては、もう果たして出会えるのかというところですよね。買えるのかと。360万円持っててもですね、正規店で買えない、出会えないんじゃないかなと正直思ってしまいます。続いて第3位、オメガスピードマスターキャリバー3861です。はい、スペックはこのようになっています。で、驚いたところはですね、もう高アクシャルがですね、いよいよこのムーンウォッチに搭載されたというところですよね。手巻きでプロフェッショナルモデルということで、これはもう世界中の人が、まあ、待ち望んだ、そして驚いたところだったんじゃないかなというふうに思います。それからですね、このブレスレットですね、非常に質感が高いのが見て取れます。若干にですね、こうテーパーがグワッとかかってるんですよね。これも非常にいいなというふうに思います。このブレスレットのアップデート非常に嬉しいですね。で、いいところはですね、2つの選択肢ですね。このヘサライトというですね、まあ、強化プラスチックの風防か、もしくはサファイアクリスタルというような、この2種類の選択肢があるっていうのは非常に嬉しいなというふうに思います。そして、裏蓋もですね、ヘサライトだとソリッドになっていて、サファイアクリスタルだと裏面もシースルーということで、サファイアサファイアでサンドイッチされるというふうになっています。まあ、皆さんだったらどっち選びたいですかね。私もですね、これ本当に悩ましいですよね。多分オメガ作る側も非常に悩んだんじゃないでしょうか。で、その結果両方出すみたいな、もしかしたらそうかもしれないですね。まあね、これね、はっきり言って2つ両者の大きな違いっていうのはほとんどルックスだと変わらないんですよね。大きなとこというと、やっぱ風防の質、そして裏蓋、あとはですね、このブレスレットのこの真ん中のコマのところ、この細いところがですね、鏡面になってるかサテンになってるか。ヘサライトだとここサテンです。サファイアだとここが鏡面になってるというようなところですね。まあ、それ以外ですね、はっきり言ってもほとんど変わらないです。なので本当にこれはもうマニアックな選択になってしまうんですけども、どっちかなと。個人的には今のところヘサライトの方が、ちょっといいかなというふうに思っています。まあ、なんでかというと、個人的にはこのブレスレットのサテンというのがすごく好きなんですよね。それと、裏面がですね、ソリッドのケースバッグっていうのが、まあ、やっぱりツールウォッチとしては僕は好きかなというふうに思っています。それから、まあ、ムーンウォッチなので、宇宙に行ったこれまでのスピードマスターっていうのは全てプラスチック風防だったわけですね。そういった、まあ、歴史的な正当性から見てもヘサライトの方が、まあ、こう直系かなというような気がするのでですね、まあ、しかしですね、このサファイアクリスタルの特にですね、シースルーっていうのも非常に魅力的ですよね。この手巻きのですね、高アクシャルのムーブメントが拝めるっていうのはね、これもシースルー素晴らしいポイントだなということで、購入者泣かせ、楽しく迷わせてくれますよね。これはオメガさん素晴らしいなというふうに思いました。で、気になるところとしては、NASA が承認してるのかっていうことですよね。今までのモデルであれば、この裏面のソリッドケースバッグのところに、まあ、NASA がですね、すべての宇宙ミッションでサーティファイ承認してますよっていうこと書いてるんですけども、今回はですね、このソリッド、シースルーの方はこれ書いてないです。
書いてないんですけど、ソリッドの方は書いてるんですけど、1965年に NASA がサーティファイ、承認しましたよっていうことを書いてるんですよね。なので全てのミッションっていう文言が消えてるんですよ。ってことは、まあ、NASA はですねまだ承認してないんじゃないかなということが想像されるんですけども、まあ、それでもですねこのコアクシャルムーブメントはこの先代のモデルよりも確実にグレードアップしているはずですから、NASA が承認しないわけがないというふうに思うので、まあ、これはですねはっきり言ってもう紙の上での本当に自己満レベルのところなので、まあ、はっきり言って気にならないというふうには思うんですけども、まあ、ふと僕は思ったなといったところです。オメガスピードマスター、もうレジェンダリー、歴史的一本がアップデートされたというところですよね。続いて第2位、グランド成功 SLGH005 白樺モデルです。はい、スペックはこのようになっています。で、驚いたところはですね、まあ、まず第1に文字盤ですよね。このグランド成功の機械式時計を作っている雫石にあるというですねこの白樺の林に生い茂るこの白樺をですねイメージしたということで、この光と影のね立体感、陰影が素晴らしいですし、まさにネイチャーオブタイムということで自然の移り変わりなんかを表現しているということで、まあまずこれが誰見てもですねパッと見でまず目が行くところなんではないでしょうか。それからですねこの 9SA5 というムーブメントですよね。これも本当にすごいなというふうに思いました。詳しくはですねぜひあのホームページを見ていただきたいんですけども、まあ本当にですねグランド成功のさまざまな研究と技術がもう盛り込まれていますよね。でも僕の中では一番はですね、あの薄くなったことかなというふうに思うんですよ。もう僕はかねてからですね、まあ、グランド成功本当に素晴らしいんですけども、この厚さだけが玉に傷ってもうずっと言ってきたんですけど、今回ですねなんと 11.7 ミリということで厚さをですねぐっと抑えてきた。これはすごいなというふうに思います。しかもですね、防水性は10気圧とキープしていて、パワーリザーブに至ってはですね80時間と伸ばしてきてるんですよね。これはすごいなと。でしかももうめちゃくちゃかっこいい美しいムーブメントというふうになっています。芸術というよりかはですねどちらかというと工業美という感じでしょうかね。まあ、このですねローターの形とか添付のブリッジ、それからエングレービングとかですね、そしてこのレイアウトが素晴らしいですよね。いやーこれねもう本当にすごいムーブメントだなというふうに思いました。でいいところとしてはですねやっぱりこのザラツ研磨のきらめきですよね。この文字盤のインデックスにしかり針にしかり、まあ、光と影、をですね意識しているグランド成功ならではですね。それからこの針もあの分針と地震でこの強弱をつけたというような形になっているようですね。ということでより視認性がアップしている。このインデックスの幅とかも広くなってさらにカットが複雑になってますよね。でサイズもですね 40mm そして 11.7mm の厚さというところで、これはもうねグランド成功本当に頑張ってくれたなというふうに思いました。で気になるところとしてはですねもうないですね、本当にない。あのどうやって探そうかなって思ったんですけども、これちょっとねあの見当たらないですね。もうそれぐらいパーフェクト。正直ですねグランド成功はこの時計でちょっとロレックスに肩を並べるレベルにまで行ったんじゃないかなというふうに思います。本当にね2段も3段もあのレベルを上げたなというような感じがしました。まあこれだけですね文字盤、ケース、ブレスレット、それから耐久性、精度、そして芸術性ですね、まあ、これらをですね高い次元で両立できてるブランドってまあないですよ。しかもこれぐらいの価格帯でそれらをできてるブランドってほぼないというふうに思うんですよね。なんですけどもこのグランド成功の白樺はそれに手をかけてるというふうに思います。もう全ての項目で9点から10点満点を取れるような、もうそれぐらいの時計だというふうに思いましたね。104万5000円ということで、今までのグランド成功よりも高くなってるんですけども、まあ、はっきり言って確かにそれだけの内容を含んでると思います。まあ、僕結構ですねあの自分の価格感には自信を持ってるつもりなんですけども、104万5000円という数字はですねまあ納得に値しますね。うん、それぐらいの出来だというふうに思います。ということで、堂々の第2位はグランド成功の SLGH005 白樺でした。いやーめちゃくちゃ欲しいですね。むちゃくちゃ欲しい。
それぐらいスーパーな腕時計だと思います。いよいよですね、2021年上半期個人的に欲しいと思った腕時計第1位の発表です。皆さん何だと思いますか？ここまでまだあの時計が出てきてないんですね。ではですね、いきます。第1位、パテックフィリップカラトラバーリファレンス 6119R というモデルですね。はい、スペックはこのようになっています。驚いたところはですね、このクルドパリの装飾がですね、ベゼルにこう綺麗に施されている、そして全体的にモダンなデザインになりましたよね。このスモールセコンドとかですね、大きくなってこのクロスが入っている、それから針のこの形状を見てください。グランドセイコーのような、非常にこうシャープでシュッとしたハンサムなデザインになったなと。そしてこのレールウェイトラックなんかも入っていてですね、本当にバランスが見事だなというふうに思います。なのでこのクルドパリ、そしてモダンデザインというところのこの進化にですね、私は非常に驚きました。で、いいところはですね、まあデザインバランスですよね。先ほども話した通り、レールウェイトラック、それから大きくなったインデックスとスモールセコンド、そしてこの針の形状とかですね、もうめちゃくちゃかっこいいなと、もうバランス最高だなというふうに思います。それからスペックですよ。厚さがですね、たったの 8.1 ミリしかないんですね。しかもパワーリザーブが65時間にも増えてる。これはすごいですよね。鋼箱をなんと2つも配置したということで、さすが世界の頂点と呼ばれるパテックフィリップだなというふうに思いますし、しかもですね、精度はですね、プラス3秒からマイナス2秒ということで、日差がたったの5秒しかないんですね。 8.1 ミリ手巻きでこれを実現するっていうのはもう相当だというふうに思いますよ。しかもですね、シースルーでその絶品のムーブメントが拝めるっていうのはね、これまた素晴らしいなというふうに思いました。気になるところとしては、39ミリサイズっていうのはどうなのかなと、まだ実物を見てないので何とも言えないんですが、まあ、気になるとしたら気になりますね。これまでのカラトラバっていうのはだいたい37ミリとかだったんですよね。なので39ミリということで、おそらくかなりでかい部類なんじゃないですかね。まあ、ただですね、このクルドパリのこのベゼルのところがですね、結構こう大幅に取られているだろうなというように想像するので、まあ、39ミリといえどもですね、こうあまりでかすぎには見えないというふうに思います。まあ、なのでいずれにせよですね、早く実物見てみたいなというふうに思います。まあ、私はですね、かねてから話している通り、パテックフィリップのカラトラはいつか欲しいなと思っている一本なので、これはですね、本当にもうガチで欲しい一本ですね。まあ40歳になるか50歳になるかわからないですけど、いつか買ってやろうというように思わせてくれた時計でした。第1位、パテックフィリップカラトラバです。はい、いかがだったでしょうか。今日はですね、2021年上半期欲しい新作腕時計ベスト15のうち第5位から第1位まで発表してきました。シチズンのプロマスターメカニカル、ロレックスのデイトナメテオライト、そしてオメガのスピードマスター、そしてグランドセイコーの白樺モデル、そしてパテックフィリップのカラトラバというようなベスト5です。私の中ではこのベスト5ですね。いや、どうでしょうか皆さん、皆さんの欲しいと思っていた時計、今回のランキングに入っていたでしょうか。まだですね、過去の動画を見てない方、15位から6位まで見てない方ですね、概要欄に動画のリンクを貼っておくのでぜひご覧ください。いやー、もうね、今年レベル高すぎますね。もうめちゃくちゃ大豊作の年だというふうに思います。あのカラトラバー、スピードマスター、デイトナとですね、まあ、歴史的な名機がですね、続々とアップデートしてきたっていうのもすごいですし、国産ブランドのシチズン、そしてグランドセイコーがですね、より高みを目指すというか、1段も2段も上がったというようなですね、国産ブランドの健闘も非常に見えた年なのかなというふうに思います。これだけ役者が揃う年っていうのはなかなかないんじゃないかなというふうに思いますね。すごく豊作な
年だったんではないかなというふうに思います。まあね、この後、下半期が残ってますので、この後ですね、新作時計をどんどん見ていって、また年末にですね、今年の2021年の新作のですね、総まとめをやっていこうかなというふうに思いますので、まあ、また年末企画を楽しみにしていただけたら嬉しいです。それから次回はですね、この2021年のトレンド、全体的な総評をまとめて、ちょっと私なりの考察というか、意見を話してみようかなというふうに思うので、そちらもぜひ見ていただけたら嬉しいです。もし今日の内容が面白かった、役に立ったという方は、ぜひ高評価とチャンネル登録していただけたら嬉しいですので、よろしくお願いします。それではまた、ありがとうございました。